はい、はい、それでは今週は朝日杯フューチュリティステークス、まあ、2歳牡馬の G1 が行われるんですが、まあ、今年から阪神競馬場、まあ、外回りコースで行われるということで、まあ、本当にこう実力がねストレートに、まあ、比較的こう出やすいコース形態に変わることによって、まあ、今後クラシックへも非常にこうつながりが深くなっていくであろうという非常に重要なレースであります。そして、まあ、2歳馬ですからやはりね、まあ、体調面、まあ、現状の完成度等、うん、やはりあの気になるところでありますので、まずは追い切りの動き、まあ、西尾さん、まあ、シーウッドコースかなり今週は多かったですけど、うん、そうですね、よろしくお願いします。はい、まあ、関東馬2頭含め結構ずっと近く追い切ったんですけども、まあ、個人的に一番よく見えたのはあのプラチナかなという感じしますね、うん、まあ、これは抽選組でまだあの主走まだ叶うかどうかちょっとわからないところあるんですけどもね、本当にあのディープインパクトさんらしくすごい身のこなしが柔らかくて、でそれにてその加速は結構鋭く、まあ、あのゴムのような感じの印象を受けました、うん、まあ、あの本当にね背面滞在してね落ち着き感のこう印象を持ってますしね、うん、まあ、結構やれるんじゃないかなと思ってこの今に入っても、うん、はい、まあ、先週の湘南アデラとちょっと被りますよ ね、まあ、そうですね、同じディープ3区でもあるし、まあ、前哨戦というかね、まあ、500万特別でしたけど、まあ、楽な手応えで勝ったりしてちょっと僕もイメージが多分かなというふうには思うんですけども ね、はい、他にはそうですね、あとは、まあ、同じそのダノンと合わせたブライトエンブレムもね、うん、まあ、あのちょっとね、ストライドが大きくてちょっとスッと加速できない分ね、あのダノンプラチナにちょっとあの遅れてしまいましたけどもね、うん、あの早めにもう11月の後半から入球して、まあ、あのこちらの環境内差しでしっかり攻めは進んでますし、先週も、週末に半路で結構負荷かけて今週も合わせるまでしっかりあのラストまでね、終えたというのはね、あのいい材料だと思いますね。具体的にも結構なんか、まあ、マイルドの結果出しますけど、もうちょっと長い距離でもやれそうな感じがするんですけど、うん、まあまあこの距離も勝ってますし、まあ、楽しみな一投ではありますね。あと上昇度といえば、点ではプライディスカイ、うん、まあ、一応ステークスの時、まあ、この前後の後ですごく経過も動いてて、うん、まあ、まあその時でも重賞でもやれるんじゃないかという感触はあったんですけどね、ちょっとこの中間、は、結構レベルの高い馬と合わせたこともあったんですけど、ちょっと遅れがちだったんですよね。で、まあ、ちょっとその辺どうなのかなと思ったんですけどもね、まあ、あの1週前に、結構先週一緒にやったことで、まあ、今週動きでだいぶ素晴らしさが出てきましたし、うん、いい意味で闘争心も出てきたかなという感じしますね。馬体もしっかりできていますし、うん、全然久々という感じじゃなくて本当にここ向かい体制整えたかなという印象を受けました、うん、これぐらいで大丈夫ですか、まあ、あと1頭ぐらいいますコースはそうですね、あとちょっと触れやっぱ高めスプレッツは触れておいた方がいいですかね、うん、この馬結構コンスタンスに本当使ってるんですけどね、攻め馬は本当にビシバシやれますし、うん、小柄な馬なんですけどね、全然そのレース、消化しながらなんか減っていくというか、そんな感じなくてどんどんまだ良くなってるっていう感じの雰囲気を受けました、うん、ブラックサイドとスペシャルリープじゃないディープインパクトの違いそこなんだよね。ディープサイドってビシビシやると割とこう体がしぼんでくるけど、ブラックサイドってディープに比べたらやっぱり体もしっかりしてたから、そういうところこのまま持ってるんだなと思って、コンパクトだと筋肉もしっかりついてる、私も今週動きよかったと思いますけど、うん、でもハードに3ターンずっと負荷かけてますし、ね、うん、ちょっと遅れたけ ど、 ちょっと遅れたけど手応え的には余裕がありましたもんね。そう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 、最後進んできてますしね、うんうん、シーウッドで気になるはその、まあ、いいかなと思ったようですから、うん、まあ、あともう一人は遠征まさかでもすごく動きはいいんですけどね、うん、ちょっと、まあ血統的にこう、まあ、距離に対応できるか課題かなという感じがしますね、うん、はい、なるほど、まあ、じゃあ一方少数精鋭の反応はまずやっぱり注目のアッシュゴールドかな、なんだろうな、一回こう休ませたことで秋復帰した時にこうかなり良くなって戻ってきた印象、体の使い方も上手くなったし、追い切りで無駄なことをしなくなったので、うん、今回も抜け出してから別に寄れるところも全くないし、お兄さん若い時はね、もう結構左行ったり右行ったりしてたんだけど、そういう若いところとか見せてないし、非常にこう落ち着きがあるっていうのが何よりだから、この前の
パドックはこういう状況をやってても、うん、パドック自体はやっぱりすごいうるさかったですよね。テンション上がって、テンション上がってたし、返し馬も結構ね、返し馬もね、だからそれもセットでやっぱり素質とそういう口草っていうのをセットで受け継いでることもとても大事だから、もちろんもう池江先生だからそういうのノウハウ、育てるノウハウも完璧に分かってらっしゃるからですね、伸びゆく素材をうまくこう体質強化させたんじゃないかなと思いますね。やっぱり血統なんですね、そのあたりはね。いいとこだけをつぶっていうのはなかなかないですもんね。欠点も一緒にこうついてくるみたいなパターンで、それこそ本当に血が濃いんじゃないかなと思って、それはそれで面白いですけどね、本当にあの個性派の一頭として、まあ、似てますよね。似てる似てる、あの栗毛のところと、ね、そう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 、輝き方なんかそっくりだもんね。もう一頭言うんだったらね、今日やったネオルミレールかな。で、あの時計は速くないんだよ、54.7 のラスト12.8だから。ただ馬乗りで相手1000万のスペースクルーズっていう、あの、まあ、ダートで練習してきたものなんだけど、そのまた合わせても本当にとてもがっちり抑えながら来るんだけど、やっぱり体のボリュームとか足運びのダイナミックさっていうのをしっかりこう表してる。でこの我慢させた追い切りが逆に競馬に行ってこうまだ爆発するような感じ、馬がこう行きたいぞ行きたいぞっていうのが伝わってくるのをこう抑えてるから、これはやっぱ競馬でこうポンって出るような藤沢先生独自のこう投球パターンっていうのがこれなんかなっていう感じで今日判断する。まあそうですね、まあ、コース形態的にはね、やはりこうリズムよく運ぶことがちょっとかなり重要になってくるコース形態なので、そのあたりも考えているのかも分からないですね。分かりました、まあ、とりあえずね、まあ、結構メンバーも揃って、まあ、楽しみな G1 ですけども、難しいですけどもね、結構目移りしそうなメンバー構成でもありますので難しいですけども、まあ、これから思い切り等も頭に入れながら予想を組み立てていきましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。なんて綺麗にまとめるか。